こんにちは、隙間のリリーです。ハワイ語のミニ講座第3回目です。よろしくお願いします。今日はハワイ語の語順の話をしたいと思っています。その前に前回の復習、前回は冠詞の話を、名詞につく冠詞の話をしたんですけれども、軽くその復習をしてから語順の話に入りたいと思います。冠詞には定冠詞かけと不定冠詞へがあります。今日はかしか出てきませんが、けえあおで始まる言葉にはけがつくという大まかなルールがあります。でかとかけとかへが出てきたら名詞だなと。日本語でいうところの名詞とハワイ語の名詞は働きが違ったりするんですけれども、この不定冠詞とか定冠詞が来たら名詞があるなと意識するようにしていただきたいと思います。では今日も語順の話ですが、今日のポイント2つあります。説明は後ろから。述語って何と思われるかもしれないんですけど、私は先生ですとか、この花はきれいですとか、何々であるとか、何々ですと日本語で言うような内容ですね。述語は前、日本語と逆なんですね。説明は後ろから、述語は前。これが意識できるようになるとハワイ語はかなり読めるようになります。短い文章でこの2点を確認してみたいと思います。まずカプは何？プはよく聞きますね。お花ですね。かとついてるから名詞だなということなんですけれども、カプは何？この何は美しいですが、こんなふうに美しい花、日本語だと美しい花と前から修飾するところ、ハワイ語は説明は後ろから前にあるこのお花を説明する、こういう語順になるんですね。この下の文章もこの前の言葉が違うだけなんですけれども、作りとしてはよく似ています。ケイヤプは何？ケイヤっていうのはこの近くにあるものを指したりするときのこれとかこのとかいう言葉なんですけれど、ケイヤプは何？同じように美しいという説明は後ろから。でもこの花っていうのもお花の説明なんじゃないのかなと思われたかもしれないんですけれど、このケイヤというのはこの説明じゃないんですね。この冠詞と同じで、お花を指し示している、お花にこれとお花を限定している働きがあるんですね。説明ではなくて、この K のところに冠詞が含まれていると考えてもいいと思います。なのでこの前にあるのはこれは説明ではなくて、お花をこの花、あの花ではなくてこの花と限定している、そういうことです。でやっぱり説明は後ろからで、先ほど頭痛は前とお話ししたんですが、ということは語順が変わると、この何っていう美しいという言葉が働きが変わったりするんですね。位置が変わると。そのあたりをちょっと見てみたいと思います。さっきは K やプは何でした？
何が前に移動しました。前に来るとこの何は述語に変わるんですね。ですのでこれを前から訳してはいけないんです。前から訳してしまうと美しいこの花みたいになってしまいますけど、ハワイ語は前にある言葉は述語なので美しいですと訳さないといけないんですね。美しいですですからこの花は美しいですという意味になります。違いますね。この美しい花っていうとこの花は美しいですね、違いますね。この何は述語なんです。美しいですと訳してください。もう一つ、ヘプア経由、これは何でしたか。不定冠詞ですね。ということはヘプアはお花なんですけれども、名詞であっても前にあるときは述語なんです。なのでこの後ろにあるのが主語です。これは花ですと訳さないといけないんです。ヘプア、これは名詞ではあるんですけれど、文頭にあるときは名詞であっても述語、日本語にするときは花ですとか花だとかちょっと補ってあげると日本語らしくなります。ハワイ語にはですとかであるとかつなぐ言葉はないんです。英語でいるところの be 動詞とかはないんですけれど、前にある言葉は名詞であっても述語、これを覚えておいていただきたいと思います。では今日のまとめです。一度確認しますね。説明は後ろから、述語は前から、ハワイ語はその言葉の意味と同じぐらい文章のどの位置にそのことや言葉があるかということがかなり重要になってきます。そのあたりを意識して読んでみてください。第3回目終わります。